はい、今回はポケットモンスターアルファサファイアをやっていきたいと思います。前回はね、演武王をゲットして、今回は大剣器をゲットしてみたいと思います。まずは不思議な贈り物で、贈り物を受け取るで、シリアルコードで受け取るで、さっきちょっとね動画撮ってたんですけど、なんかいきなり回線が落ちたのかな、なんか接続が切れてちょっとダメになったんですよね。でまた撮り直してます。でまずは接続して、この接続がねちょっと遅いんですよ。まあ、僕のインターネットがちょっと弱いからかな。ちょっと時間がかかります。お、来た。で、ここにね、大剣器のシリアルコードは、ポケモン503です。ポケモン、ポケモン503です。こんな感じですね。ポケモン503で終わり。で、ここで贈り物を探しています。まあ、ここでちょっと時間がかかるかな。お、来ました。大剣器をプレゼント。はい。これですね、大剣器は。おー、来た。大剣器来ました。で、ここです。ポケモンセンターにいる配達員から受け取ってね。前回の動画でね、ちょっとここを読んでなかったのでね、ほんとバカですね、僕は。ここを読んでからね、ちょっと行ってください。この前、フレンドリーショップで、に行って、ちょっとわかんなかったので。これだけで終わりです。それで、ホーム画面に戻って、普通に、ポケモンに入ります。はい、来ました。はい、ここで、入ります。続きから始める。で、ここで、まずポケモンボックスかな、ポケモンボックスで、ボックス整理か、まあ、ポケモンを預ける、どっちでもいいです。手持ちを1体開けます。こんな感じです。はい、さっき演武をゲットしました。で、まあ、こんな感じで、1つ開けて、取ってください。それじゃないとね、ゲットできないので。で、この、お姉さんかな、この配達員からもらいます。はい、来ました。大剣器を受け取った。じゃあ見てみたいと思います。ポケモン。ここですね。大剣器。155ですね、HP は。で、レベル50。強さを見る。まずは、シェルブレード。これはなんか強そう。なんか見たことないんですよね、これは。手加減。これは使います、本当に。まあ、前回の動画でも言ったんですけどね。内緒話。これはなんだ？集中力を失わせ、相手の特攻を下げる。次にハイドロポンプ。これは本当強いです。まあ、こんな感じですね。で、ボールはプレッシャーボール。で、持ち物は何にも持ってない。まあ、こんな感じで今回は、これで終わりたいと思います。で、次回は、ジャローダの受け取り方を教えたいと思います。ということで、今回はここまでにしたいと思います。見てくれてありがとうございます。あとチャンネル登録、あと高評価もお願いします。では、さよならー。